はい、山田でございます。メンズエステの店長でございます。山田の、メンズエステ運営のこだわりシリーズでございますけれども、興味ない方は停止ボタンでお願いします。またね、再生数が伸びない、動画シリーズを始めるわけですけれども、先日、何について話したの？電話予約についてのこだわりはね、ちょっとあんまり言えない内容もあったので、そのサブチャンネルであげまして、その次が忘れちゃったね、もう昨日撮ったのに。で3本目になります。で今日はうち後会計なんですよね。後会計、施術終了後お帰りいただく際に会計するっていうシステムになってまして、珍しいでしょね。それもまあこだわってるというか、実はね、その方式っていうのは僕の、この授業を教えてくれた、師匠みたいな人が僕にもいるんですけれども、そういう方、その方がね、後会計にしようっていうことで、やってます。で、僕それがすごくいいなと思っておりまして、こだわって、たまに出稼ぎとかで来る方でね、なんで先会計なんですか、後会計なんですかって、先会計にしましょうよみたいなことをおっしゃられる方もいますけれども、後会計がいいんだっていうことでね、やってます。で、なんでかっていうと、普通のエステサロンとか、マッサージサロンとか、最近は、なんていうかな、クレジットカードとか、PayPay とかそういう、ネット決済とかそういうのも増えてきたので、ちょっと変わってきましたけれども、普通のお店って後会計じゃないですか。普通のマッサージ屋さん、レストランもそうだし、後会計でしょ、なんで先会計にする必要があるのっていうところが一つで、あとね、風俗店って先会計なんですよ、ね。で、風俗店とやっぱりどうしても差別化をしていきたいというか、違うんですよっていうのをシステム上でも、なんていうかな、伝えていきたいというかね、そういうのもあって、後会計にしてます。風俗店じゃないっていう、普通のマッサージサロンなんだっていうことで、後会計を、してると。これはもう YouTube でネタにするほどのことではないんですけれども、それもちょっと特徴かなっていう感じですね。で、そうね、後会計の方がいいですよ。だってさ、いきなり、久々にとかね、メンズエステ来て、まずお金とかね、さあじゃあ2万円ですとか、なんかさ、冷めないですか、引かないですか、なんか。やっぱりお金だよねっていう気持ちにならないですか？寂しい気分にならない？そんなこと言っても最後にお金もらうわけだから同じじゃねえかよって言われたらそうなんだけど、まずお金っていうよりは真剣に心を癒して体をほぐしてね、温かい気分になっていただいて、そこで初めて、いただける、お金だとも思うしね、後会計でずっとやってきてますし、後会計の方がいいと確信してますっていうか、変えるつもりはないっていうかね、先にもらう必要ないじゃんっていう、風俗店みたいだしみたいなとこですかね。差別化もしたいし、ということで3分、いいよね3分で、終わります。ありがとうございました。